来たー、ナイス、いいね。東側条約機構が献金してくれたわ。あー火事、これがあんのね。ヘリコプター送る。ちょっと待って、だからこれ消防署がいるのか。やばい、初めての事態だこれ。あれだね、消防署がないとダメなやつだよね。いやー今までなかった様子でちょっと焦ってるわこれあれだね。はい、皆さんこんにちは、トロピコ6続きからやっていきたいなと思います。まあ続きといってもですね、前回ですね、この最初のね、このカリブ海のペヌルティモをですね、まあクリアしてですね、まあそこから、さらにですね続けるかどうか迷ったんですけど、まあ新たなミッションに行こうと、まあいろんなねミッションがねまた出てきたんでね、ちょっと違うことをしたいなと思ってですね、ちょっとミッション変えようかなと思います。でいろいろ見たんだけど、はい、これにしました。今回はですね、はい、独裁者プレジデンテはですねチョコレートを目指すと。はい、チョコレートを作ってチョコレート工場、世界中にねチョコレートを届けるのですということでね、今回はですねチョコレート王を目指していきたいなと思います。ということでね、これでいきます。早速開始しましょう。いやー、チョコレートをねとにかくひたすら多分作り続けるんだろうけどね、うん、なんかよく分かってないけど始めましょう。ああ、プレジデンテ、こうして地元産ココアを飲んでいると、あの甘々な日々を思い出しますな。そうです、チョキコです。史上最も偉大なチョコレート工場ですよ。さあ、あの頃を思い出すとしましょう。レモネードの波がジンジャーブレッドの浜に打ち寄せ、大物ケーキがバブルガムの木に巣をかけ、人々は年中 T シャーベットを着てマジパンを履いていましたね。まさにスイーツの天国でした。すべての始まりはウィザード・ウォンクマイスターの金のチケットでした。プレジデンテ、あからさまな売り上げ対策としてウィザード・ウォンクマイスターが工場見学キャンペーンを開催しています。工場見学キャンペーンと。でウォンクマイスターは史上最高のチョコ会社です。ほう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 。チョコバーを買う場所が必要なのですと。建て終わったら本格的に金のチケットを探してで、食料雑貨店、金のチケットね、はい、食料雑貨店を持つということで。時はプライスレスですぞ、プレゼント。憲法ね。まず憲法決めますか、じゃあ。まあまあ、これでいいですよね。はい。で、早速ですね、ちょっとまあこれが今始まったばかりなんだけど、ここなんだね、フィールドは。まあこれがチョコレート島になっていくわけだ。なんかここすげえ気になるんだけど、これ何これ、ピンク色のこれこれ何なの、ピンク色の海な、海というか湖というか池というかね、えプールというかまあいいや、とりあえずじゃあ早速ねちょこちょこ始めていきましょう。ということで、まあ研究とか最初いろいろ作るものとか貿易とかってどんなもんになってくるの。すげえ !50% とかめちゃくちゃあんじゃんこれ。しかも全部輸入かよこれ。輸入がバカ高いんだけどこれ。輸出だけなんか8% とか、なんかすげえなんか損しそうな感じだけど、まあいいや。まあとりあえず食料雑貨店を作れということなんで、早速ねまあ指示に従いつつですね、食料雑貨店どれだっけな、これ、あれどこあった、あこれか、まだちょっと場所が覚えきれてねえわ。まあどこら辺に建てようかねこれ。あここら辺でいいか。はい、こいつをさっさと建てまして、 OK。 でまあいろいろね建てるもんはあるんだけど、ちょっと待って、一応あれチェックしようか。失業者めっちゃいて、どんな感じなの。まあ大体30、全部全体的に低いって感じか。はいはいはい。まあ食料雑貨店を待つ間ですね、あー今回はね診療所とか消防署とか、病院とかいろいろ出てくるわけだ。ゴミ捨て場ね、やること多いね、やっぱ時代が広がると。おわやべえ、軍事施設めっちゃ増えたわね。え前回あれだけだったけどね、この2つぐらいだったけど、あと海賊か。でももうすげえバリエーション増えたから、また海賊以外のもんが襲ってくるんかな。はい、ということで始めましょう。ということでなんかね、最初のうち建てときたいんだけど、ちょっとやっぱ軍事施設は欲しいと思うんだよな。いくらする1500か、ちょっと待って、じゃ先に図書館とか建てよう、必要なもん。
で、あの必要なもの先に立てて、あれだね、ちょっと待って、これだ。図書館ある？これないよね。ちょっとポイント貯めないとダメだから、図書館どこら辺建てようかな。そんなとこ後ろに、まあ、ここでいいか。ここら辺にドコンって建てとくか。 OK。 で、図書館で研究ポイント稼ぎつつですねいやすげえな、いろんなもんが増えて、ちょっとあれですねまたいろんなこと覚えていかなきゃいけないね、これ。診療所とか必要になるよね、多分。これ最初のうちにこんなボンボン立てていいか分かんないけど、まあ、絶対必要になるから、まあ、やっぱこういう住宅街に1個あると。これでも診療所か、1個あるんだな。じゃあまあまあ急がなくていいか、とりあえず待ちますか。じゃあこれできんの。いやーでもいいな、ちょっと軍事施設めっちゃ建てたいんだよな俺。すごくない？空母とかスパイ養成学校とかあるんだけど特殊部隊駐屯地えぐいな。陸軍とかもあったね。お店ができましたよ、はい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 、プレジデンって。チョコレートを買いましょう。チョコレートね。おっと、その前にこちらのつけ花を出ないとお札に一つ。輸入ルートでチョコレートを輸出すると。輸入しろってこと？輸入ルートでチョコレートを輸出。エルプレジデンテに食料雑貨店訪問させる。輸入、最もスパイだと怪しまれてしまう。ドミニカ共和国交易ルートで、これでチョコレートを輸入する。チョコレート輸入すんの？これなくない？これか。これをじゃあ500買いましょうか。これでいいのかな。ちょっとやってみましょうか。はい、ちょっと俺軍事基地建てたいんだよな。1個建てといていいかな、これ。見張り塔500。弊社。どうしようかな。見張り塔とか、見張り塔を作ろうかな。見張り塔を作ろう。こう、プレジデンテの近くにね。2個ぐらい建てとこう。OK。あ、来た。これでいいのね。で、ドミニカ共和国で。から輸入が来ましたと。で、これでプレジデンテに食料雑貨店に行かせろということなので、プレジデンテどこだ。エルプレジデンテ。私は歴史を書き換える。で、必要なら手書きでも。あなたここ行きなさいよ。これだね。はい。あれ、今選択できた。これペナルティーもどこだ。施設を訪れる。で、これだね。え、行きなさい。私が行くのか。当たり前だよ。行きなさい。で、これでチョコレート見に行くわけだね。チョコレートですよ、プレジデンテ。早速中を見てみましょう。金のチケットは。はいはいはい。どうもプレジデンテ。とても奇妙な鼻をした人物が店に来て、チョコレートを買い占めていきました。チェーン展開をしたいわけだね。私にはさっぱりです。とにかく食料雑貨店でチェーン展開、この人たちのチョコレート売れってことかな、話の流れとしては。チョコバーを了解。まあ、とりあえずじゃあまたチョコレート、チョコレートじゃない、なんだっけ、食料雑貨店だね。これを建てましょうと。ちょっと待って、食料雑貨店を建てましょうということで、どこら辺建てようかな。ちょっとまばらにやっぱりいろんなとこ建てたいよね。ここと、もう一個どこに建てようかな。ここに来てるから、でもこれさ、将来的にこっち側に伸びてくから、ここのどこ作ろうかな。ここに1個作って、ここにもう1個作ったから、これ1個でしょ。もう1個どこに置こう。ここに1個あるからな、この離れ屋。まあここら辺か。ここにマンションあるから、アパートか。ここに1個作っとこう。間違えた。こうだね。これいいんじゃない？よし。これと、これさっさと作ってもらって、って感じだね。OK！ 進めよう。どうかね。まあ、要するに、このチョコレート店で、チェーン展開をしたいわけだね、チョコレートの。さあ、まあ、その間にいろいろね、作れる、なんだろう、食べ物というか、生産はやっぱしたいよね。ということなので、まあ、クエストこなしつつね、何建てようかな。
公園じゃないよ。これか、牧場でどうしようかな、なんかいろいろ生産ができると思うんだよな。ここら辺に一個牧場作ろうかな。牛作っとこう。オッケー。で、ここの道がめっちゃ余ってるから、ここ道通した方がいいよね。いいね、道路がこう来てこんな感じだね。ここ通しつつ、でここをこう曲げて、こうやってこっち行くルートとこっち側に作ればいいのか。こうやって OK、 なんとあかんだ、これでどうにかなるでしょ。でここら辺にもう一個伐採、伐採キャンプ、どれだっけ、伐採キャンプとかさ作っといて、ここに1個あるか、ここに1個あるね。でここら辺にもう1個作って、どうしようかな。まあそうね、ここら辺でいいかな。 OK、 さあちょっと進めようかな。雑貨店できたね1個、これも作ってほしいんだよね。よし、これができれば、これちなみにバナナとココアか。伝達です。 OK、 どうしよう、この通信の安全を確保してください。はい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 。で東側条約機構を大使館に招くと。大使館作れってことか。おー、なるほど、大使館ね。なかったね、前回あったっけ大使館。なんか作った記憶がないから多分。大使館ってどれだ、ここじゃねえ、これか。これを作れということなので、どこら辺作ろうかな、まあ、なんかこの真ん中あたり、中でいいや。図書館の横作ろう、ドカン。OK、 でちょっと待って、これいろいろバナナと何作ってたっけ。バナナとココア作ってるから、なんか輸出したいよねこれ。なんかいい交易ルートないのかなこれ。もう輸入ばっかりなんやねこれ。バナナが 10% あるやん。これ1個いこう、これ1個いこうか。 10% と、ちょっと待って、ラム酒はまだ作ってないから。自動車とかもあるわけないし、船すげえな。やっぱ時代が進化すると輸出するもんも一気に変わるな。よし、まあといってもバナナしかないんで、バナナ輸出しますわ。バナナ、このバナナこれ取れるやろ、バナナいっぱいね。まあとりあえず輸出しましょう。まあとりあえず大使館も建ってもらって、これと早く建ててほしいんだけど、やる気ないこれ。作ってるこれ、もういいや、待ちくたびれた。よし、これで食料雑貨店の料金ね、これで稼ぐわけだ。プレジデンテ、トロピコに投資してください。きたー。いいですか、想像してみてください。金を植えて金の木を育て、その木には金の実がなる。それをまた植えることで金の木が増えていくのです。さあ、金を植えましょう。大地の恵みを何だと思っているのですか。真の富は大地にあるので、ファーストフード作ろうかな。ハッピーミートキャンペーンっていうのがよく分かってないんだよ。土に根ざしています。何なんだろう、ハッピーミートキャンペーンって。まあミートって言ってるから肉なんだろうけど、ハッピー肉のなんかキャンペーンなんかな。牛肉か豚肉か知らんけど、まあファーストフード作りますわ。まあやっぱファーストフード必要でしょうね。ファーストフードも必要だから、ファーストフードでどこにあるのこれ。もう全部が初めてだから分かんないんだけど、場所が。これか、これか。まあこれもじゃあ作りますか。どこら辺、住宅がやっぱあるところがいいから、これ住宅だよ。 OK、 じゃあここら辺の近くにさ、やっぱ1個ファーストフード誕生させようね。 OK、 まあこれでちょっとあれだね、雑貨店のあれで稼ぎ待ちだから、まあその間にいろいろまたね、建てたいもん建てていきたいんだけど、まだ12人失業者がいるから、それなりにいろんなもん建てれると思うんだよな。まあ、ちょっとこう酒場とかもちょこちょこ建てつつ、ちょっと稼ぎ物をね、やっぱいろいろ産業が何が使えるかって話だよね、ここ。待って、何が取れるんだろう。牛、ちょっと待って、牛、羊、ワニ、ラマ。あ、どれもなんかそれなりにいけるね、これ。はいはいはい。トウモロコシ、砂糖、砂糖、砂糖って、あ、ここで取れんのか。
チョコレート王だからやっぱ砂糖って必要になると思うけど、これ砂糖にめっちゃ向かない土地だよね。ここしかないわここは、はいはい、タバコ、あ、タバコが取れるのね。でバナナ、はいはい、でパイナップル、コーヒー、あー、なるほどね。砂糖がちょっと取りにくいのがこのミッションにあんまり合ってないというか、まあそれがこのミッションの難しくするところなんだろうけどね。まあとにかく、じゃあまあちょっといろいろ取れそうなので、なんかあれですな、農園でなんか建てましょうかね。これトウモロコシ、バナナ、パイナップル、なんかココアとかタバコ取れたよね確か。タバコ、ちょっと待って、タバコを、タバコあった、タバコね、タバコを、どうしようかな、タバコね。いやー待った、タバコいるかな、ちょっと待って、いい輸出を先に探そう。なんかいい契約があればいいんだけど、ゴムとか輸出がとにかくねめちゃくちゃ少ないんですよ。ミルクがあるけど、皮、これあんまり貿易儲かんないね。これ葉巻は一応儲かんのか。で皮ね、あーなんか大したもんねえな。そうだな、まあとにかくなんか作りましょう。タバコ作ろう。タバコをここら辺に、これ 96% いけるから、よし、でこれで道路つなごう。うん、でそうだ、あと一応ちょっと建設も建てとこうかな。もう一個いくつあるかわかんないけど、建設けどここに1個あるのか、こっち側にも1個建てとかないと。よしよし、ちょっと進めようかな。あとあれだね、一応牧場も建てとこうかな。だからワニとか豚が取れるんだよな、これ豚作ろう。それでガマ、ヤギ、ヤギがミルクやな。ワニだと皮が取れるんだよ。羊、豚、豚作っとくか、無難に。 OK、じゃあ進めようかな。で大使館ができたらあれだね、これ東側条約機構ですね、さっさと招いてですね行きたいね。あ、ちょっと交易ルート完成したっつってるから、これもう終わったんか。なんかいろいろまた輸出したいんだよな。葉巻が若干高いから、これタバコ作んのありだよね。タバコで多分葉巻工場作っとけばある程度儲かるんじゃないかなと。ミルク輸出できそうだね。ゴム、ミルクか、一応ミルクが輸出できそうなあれが整ってるから。これはなんだっけ、ヤギでしょ。ああ、プレジデンテ、 OK、 お会いできて嬉しいです。でレモネード、町づくり計画を発令する。町づくり計画ね、これか。ハッピーミートって、ちょっと待って、どう、全ての牧場と工場畜産の効率が 15% 低下するが仕事の質が上がると。はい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 、輸出価格が 10% で下がってって、あーなるほどね。ちなみに町づくりはどれ全ての住居が 50% オフか、一気に住居建てろってことね。これちなみにでもこれさ、今さやってもさ、ホームレス5人しかいないんだけど、割に合うこれあーでも人口が増えてくのか、まあそれはありだな。でもこれ7500かかるかな、もうちょっと後回しでいいか な、 か期限決まってないよね、ちょっと後回ししよう。とりあえずちょっとお金がかかっちゃうんで、今やるにはちょっとお金、あ、来た。でこれで東側を招けってことだから、これでいいんじゃない。荷物は送りました。理解したならおとなしくしていてください。これ何、これ何が違うの、これ5000ドルと4000ドルって。4000、5000、これ何、これ私はブローカーと、これが手に入ると知ってこれかすぐに来たんです。プレジデンテ、これじゃないか、これスイス銀行、いかがお考えですか。分かんない、ちょっともうとりあえず進めよう。我々の資金はいい仕事をしています。これで株のファーストフード店を貯め込んだ、競売をすべて中止させました。うん、まあちょっと金取るかな、どうしようかな。
資本主義者の指示、指示取っときますか。さあそれで葉巻をね作ろうかな。葉巻作りたいんだけど、こういうところがなかなか立ってくれないので、 OK、 まあ、ちょっとこれ伐採もあるからな。あれも製材所も儲かりそうだよね。製材所ね、これもさ、ここら辺の近くに建てときゃさ、結構いけそうじゃない？こうやって。で、ここ道つなげるよね、多分。あれ？こうやって、こうやな。お、いいね。タバコこれで生産するやろ。そして、今どんぐらいあと？失業者まだ6人か。これアパートもう一個建てといてあげた方がいいな。住居。アパートね。これこっち側のアパートも一個建てとくか。ここら辺に。こうやって。うん。いいんじゃない？んで、あれか、町づくりはまだ後だな。めっちゃ金貯まってすげえ建てる時になったら。必要だろうけどね。で、なんかいい輸出欲しいんだけどね、難しいね、なかなかないんだよな。宝石とかめちゃくちゃ高いだろうな。すげえ高い。缶詰ね、船、葉巻、葉巻狙い目だと思うんだよな。俺これタバコ作ってるから、これで葉巻工場あったよね。葉巻工場、これか。こいつをこのタバコの近くに建てれば葉巻産業もやっていけるんじゃない？だから、タバコをさ、ここら辺めっちゃ取れるから、これ2個ぐらい並べるわけよ、こうやって。87か、もうちょっといい感じにならない？ 96、96。うん。で、もう1個タバコ作ろうということで。あ、ここ一応あれだね。なんか道つなげと言わんばかりの、あれがあるんで、一応道だけ最初ベース作っといて、こうやって。どうしようかな。まあこんな感じで持ってきて、違う、こうだね、こんな感じかな。まあここにつながるようにしろと。まあこういうことか。 OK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 。 いや、いいですね。伐採キャンプできた、いいね。で、これをここだね。で、そろそろトラックの運転手事務所も必要だよね。ここら辺を運んでくれる、まあ、こう立てといてと。伝達です。 OK、 どうしよう。この通信の安全を確保してください。大使館の近くに病院を建てろと言ってるわけだ。これちょっと待って、でもな、いい貿易がないから結構お金が足りないんだよな。どうしようかな。ちょっと待って、これでいくら入る、これいくら入るやつある。無料で農園2個か。 OK。 プレジデンテ、私は今朝起きた時、宝石じゃん。至急稼がねばという衝動に宝石、これ作れるの、ここで。宝石は作れるのかい。宝石めちゃくちゃ作りたいんだけれども、まあいいや、とりあえずちょっと進めようか。今ちょっとお金がねあんまりないんでね、これちょっとたまるの待ちますわ。一回ちょっといろいろね、あれだね、バランスを見ようか。葉巻な、葉巻欲しいんでね、これ葉巻 10% 契約しとこうかな、後々。まあでもな、これ埋めちゃうからな、公益ライセンス。とりあえずこのまま行きますか。まあ、とりあえずこの食料雑貨店だね。これを待とう。来た、ナイス、いいね。東側条約機構が献金してくれたわ。あー、火事、これがあんのね。ヘリコプターを送る。ちょっと待って、だからこれ消防署がいるのか。やばい、初めての事態だ。これあれだね、消防署がないとダメなやつだよね。いやー、今までなかった様子でちょっと焦ってるわ。これあれだね、どれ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 、消防署がいるってことだよね。消防署これか。これいくら、1100。ああ、なるほど、これちょっともうちょっと待とう。
申し訳ない。お金に余裕がない今は。え、これ消防署もともと立ってない？これちょっと待って、消防署ないやつ。ラジオとかあるじゃない。消防署がない。あれ、消防署がない。これ燃えるの待つしかないな。これ燃え移る、これ。あ、お金貯まった。オッケーオッケーオッケー。お金貯まったんでちょっと消防署建てましょう。やばいやつ、これやばいやつね。これ消防署どうせないと、これ後々困るからね。これいくらかかるの消防署って。4500か。まあいいでしょう。どっかやっぱり町の中心に1個消防署欲しいので、こう建てよう。でこいつはさっさと作ってもらって、オッケー。いやー焦りますな。いやーこれでももう助からないだろうな。あのダメージがだいぶ減ったわ。間に合うこれ。あーでもいい感じ。これ立ったらさ、至急向かってくれるかな、立った瞬間。あ、来た？来てない。消火してほしいんだけどな、ここ。やる気ないかな、人がいないもんね。また悪夢を見たんです、プレジデンテ。で、ナイトクラブを作れと。了解。これ誰か消火してほしいんだけどな。消防署の職員がいないと。これあ、いるじゃん、いるいるいる。来ない？消防署。これ消防署はなんでこれやる気ないの、これ。めっちゃいるけど。あ、来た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 。初めて。あー、いいね。これで消火してくれるのね、かわいい。オッケー、これでこの町も大丈夫でしょう。さあ、それで、まあ、それでいいとして、あとあれだね、病院とかも建てなきゃいけないけど、ちょっとまたお金がね、ピンチになるんでね。ちょっといい貿易が本当に欲しいんだよな。葉巻。マジできついね、最初。もう輸入ばっかりなんだもん。ひたすら輸入。ラム酒、まあ宝石だね、宝石を作れるようにして、この宝石が、あれか。輸出できるようになるとめちゃくちゃでかいけどね。なるほど。あと葉巻だな、葉巻が狙い目なんだよな、この今のとこ。これタバコが多分やる気出してくれるから、結構いいとこ取れるから。あ、消防署ナイス。え、これちなみにどうなった、燃え跡。修復か、修復するしかない。まあ、とりあえず食料雑貨店をちょっとおとなしく待ちますか。で、あとは病院だね。病院建てたいね、確かに。でも高いんだよな病院、若干。もうちょい待とう、次の支援が来るなり輸出ができるなりで。もうこれ結構またお金入ると思うから、板材がね、地味にね作れると思うんですよ。板って簡単にさ伐採できて、比較的ね、コスパがいいから。最初のやっぱあれだよね。あ、来た来た来た。最初のやっぱ稼ぎ物としてはいいよね、製材所って。病院をね建てとく、どの道建てたいから。でこれを何つったっけ、大使館の近くだよね。東側条約の大使館を俺これ建てたから、この横に建てればいいのか。病院をね、まあここら辺かな、近くつってるから、まあ、ここら辺あればいいでしょ。こうやってこれ近く判定してくれるよね。OK。 宝石ってさ、どうやって作るんだろう。宝石のさ、素材が分かんないんだけど俺。宝石ってどれ、これか。金を加工してか。そもそも金ってこれある、どこにあるのかな。ちょっと取れる場所さ、先にあれ、金のグリッド確認しないとダメだよね。金、あ、ここにあんのか。ここにあんじゃん。ここで取って、ここら辺に宝石工場を作って輸出って感じか。なるほどね、ここにあるんだね。オッケーオッケーオッケー。でもこれ1個だけ、あ、こっち側か。こっち側めっちゃあんな、まあ、とりあえず最初はこれだね。了解了解。オッケーオッケー。でこの金を、いや宝石めっちゃ儲かるからな、やっぱ宝石ってめちゃくちゃいいよな。まあだから俺、当面はやっぱね、俺この葉巻をね早く作りたいんだよね。葉巻、葉巻にしたらさ、葉巻いくら、3300か。もうちょいちょっとお金かかるな。今すぐこの周波数を暗号化しなさい。コード名はボルシチです。20秒以内に早く。ボルシチ、どういうことだよ。
これってブローカーにお金が入るってことだよね、自分の。どうしようかな、お金もらっちゃおう。これなんか使える、どういうことができるんだろう。貴重な機会ですよ。違法なことはありません。これでいろんなことができるんだよね、指示あげたりね。つまり法を犯したと証明できることはありません。うん、なるほど、やっぱお金貯めとくの大事だね、これ。 OK、 さあそれで我々の資金はいい仕事をしています。これで無料で農園が2個株の取引。お困りですかプレジデンテ。で例の金のチケットが欲しければ、ここ、ね、ウォンクマイスターのチョコバーが両手いっぱい必要ですよ。どういうこと、ウォンクマイスターのチョコバーに3000払うってどういうことなのこれ。金のチケットじゃあ3000払ってみようか。どうなったこれ。よくわかんない、どうなったか。プレジデンテ感謝します。あった、チョコレート工場が作れるようになった。レモネードの海、風船ガムの。オーケー、でこれでチョコレート工場を作ってですね、ようやくあれか、この島がチョコレート島になってくあれだね、足がかりがつかめるんだね。って言ってもさ、これさ、そう問題があってさ、これさっきもあったけどさ、一応最初の方見たけど、これ砂糖がさあ、オッケーバナナオッケーね、砂糖がね、何が問題かって、砂糖がここじゃ取れないんですよ。でこの島じゃないと取れないのね。だから多分チョコレート工場ってここに作んないとダメなんだよ。だからここの島じゃ無理で、ここの島に砂糖バーって作って、もう全部砂糖だらけにして、でチョコレート工場1個2個建てて輸出って感じに多分なるね。うん、ここの島作れないから、砂糖一切取れないからチョコレート工場つってんの。だからまあやっぱりちょっと島をね、次は移してね、やっていきたいなと思いますね。はい、ということでね、今回はね、また新たな旅でね、チョコレート王を目指す旅の第1回目、まあ独裁者生活としては 5日目かな。はい、ということで今回ここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひね、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまたね、バイバーイ。